それではこちらのタイトルについて間が発表させていただきます。まず、論文について、東北大の方の論文で、ACL の図です。最初のアブストラクトとしては、とかから、政治に対する意見を取り出してきて、賛否を分類してするための、モデルの方法を提案しています。例えばこう A は絶対に間違っているだとか、そういう場合は A っていうトピックに反対しているっていうふうに見なしていって、そういう感じで賛否を集めていく感じです。で、今回商品推薦、例えばこれを買った人はこんなものも買ってますっていったものの手法を参考にして、例えばA に賛成する人は B にも賛成するというものも、ソーシャルメディアが世論を発信する手段というものに変化したと。そういうことで、そこから政治分野における議論とかについて、いろんな研究がされてきたんですけど、まだ世論をそのまま表現するには十分でない。結構若者、ある研究だと若者のアメリカの若者の 62% が、ニュースをソーシャルメディアから得ているとか、そういうふうなこともあり、ソーシャルメディアを使った、政治に関する研究はされていたんですけど、まだ十分じゃないということで、世論を表すにはL には というふうに書いてありました。でそこで、これまでに挙げられたその手法について、簡単に述べられてて、トピックを用いた手法は、賛否分類、一個のものに対して賛成か反対かっていうのは、精度を上げるんですけど、複数絡んでくると、A と B についてとかなってくると、分類が難しくなってくる、複数絡んでくるのがちょっと難しい。であと、そもそもこれまであった手法は政治家からデータを得ているので、一般の人が賛成反対っていうものに対してはあまり精度よく分析ができていないらしいです。ソーシャルメディアっていろんな人が使えるので、こういう一般の人にも拡張できるように、あといろんなトピックに対して賛成反対を予測できるようにするっていうことが、目的として挙げられてました。そこで提案した手法の概要がこんな感じなんですけど、これを少しずつ説明していきます。まず最初にこちらで、2013年の2月6日から2016年9月30日までの730万人ほどのユーザーから、投稿された350億のツイート、リツイートを除いてあるんですけど、そこから、政治に正規表現使ってるみたいで、カッコでくくってドットとプラスで、あと反対賛成っていう2つだけで、賛成反対っていう文字を含んだハッシュタグを、抽出しているようです。でそこで投稿と発信元のユーザーを取り出してくる。で次に、このユーザーがこのトピックに対して賛成した反対したっていうものを、認識して、例えば TPP 賛成とかだったら、その TPP を A で置き換えてあげて、その、賛成とか反対とかを表す形、枠組みみたいなものを、それも合わせて取り出していく。
まあ、取り出されたこういう表現の中で、まあ、どれが、まあ、結構使われているかっていうものを、まあ、並び替えて、まあ、使われている順番に並び替えていって、あとこう結構 of A とか to A だけ、まあ、ここにも、あ、すいません、ここにもあるんですけど、まあ、to A とかってあんまり意味がない、まあ、賛成反対かわからない、まあ、意味がないとして、まあ、こういうものを手動で削除していって、結局なんか上位100個ずつ取り出したそうです。でこれを用いて今度、まあ、下のところの、まあ、行列を扱うところになるんですけど、まあ、これ、まあ、行がユーザーで列がトピック数っていうふうに単純に言いないので、まあ、そのまま空きとしています。で、この1.0 とかマイナス 1.0 とかなんですけど、まあ、賛否の度合いというもので、1だったら1に近いほど賛成が強い、マイナス1に近いほど反対が強い、強い反対も絶対ダメだみたいなところなんですけど、まあ、その計算方法として、まあ、この R、まあ、ユーザー U に対してはトピック T における賛否の度合い RUT っていうふうに文字を置いて計算してるんですけど、このシャープが、まあ、回数を記録していて、このユーザーがこのトピックに賛成した回数とか反対した回数、まあ、プラス1賛成マイナス1で、まあ、このようにして、ちょっと空きのある行列が出来上がると。でこれを、まあ、次の P と Q、まあ、低次元行列に分解して、まあ、K っていうなんかパラメータで、まあ、ここ K がこれだと K が2なんですけど、 K が2だけのところまで分解して、まあ、最終的にその2つの掛け算とかで、低ランク近似行列の R のハットが出来上がる。でここを見てもらうと分かるんですけど、R のところで空欄だったところにちゃんとこう数字が入ってて、でこれが何を表しているかっていうのが推定されているというふうに表すことができるという流れで、研究実験をしていました。で結果で次に結果に入ります。まずこう、まあ、2つあって、先ほど用いたこう分解するときのパラメータ K がどれが一番こう、まあ、最も良さそうかっていうのと、次賛否の、まあ、予測精度、さっきの R の行列で空欄だったところに、まあ、どれだけ、精度よく値を割り振れているかっていうものなんですけど、まずこちらの方からこれがまず RMSE っていうのが平方根平均2乗誤算っていうものを使っていて、まあ、こちらが予測したもので、これは実際のものなのかな、で引いて、まあ、平均を取っているものらしいです。で、まあ、もちろんこう K を、まあ、1から500まで実験してて、増やしていけばこう、まあ、RMSE の値が小さく、誤差が小さくなってくるんですけど、なんか最終的にこう被者たちは、まあ、K が100の時が、まあ、いいんじゃないかということで、これ以降は100 K が100、K イコール100というパラメータを採用していました。で次に、賛否の予測精度なんですけど、まあ、縦軸のアキュラシーが、まあ、明示していない箇所、先ほどの行列で空欄だったところにどれだけ正しく当てられているかっていう精度 で横軸が、まあ、式位置なんですけど、例えば20だったら20より少ない数のトピック数を言っているユーザーはもう省いてしまうっていう感じでなってて、マトリックス、あ、すいません、あった、マトリックスファクトリゼーションっていうのが今回提案した手法 で、この緑のマジョリティベースラインっていうのが、
まあ比較対象のために今回置いたベースラインなんですけど、例えばどこだっけな、さっきの戻っちゃうんですけど、さっきのここでなんだろう、ユーザー1のトピック3を、まあ、予測するために、マジョリティ、あの比較対象のベースラインだと、まあ、他のユーザーについて見てあげて、まあ、0.7、1.0、-0.5 とかだったら、じゃあ、まあ賛成の方が多いからこれじゃあ賛成っぽいんじゃないのっていう風に、まあ、なんか多数決みたいな感じで大勢の方の意見に従うような、手法になってます。そうですね。それで、まあ、比較してたんですけど、やっぱりこう、トピック数の識値大きくなる、例えば、っていうことが分かっています。で、結果の、についてなんですけど、そうです、まだ、例えばこう A と B っていうユーザーに対して、まあ、あらかじめこうツイートされている、明示されている賛否に対して、まあ、明示されてないトピックについて賛否を予測したんですけど、まあ、その例となるトピックの一覧がこうなってて、例えばこう A についてなんですけど、まあ、ディクレイドっていうところがもう明示されているところで、プレディクテッドっていうところが、まあ、予測した部分になってます。まあ、そこを見てあげると、まあ、もともと知っているのが、まあ、政権交代には新しい基地建設に反対というふうに予測されていて、まあ、なんか近いもの、まあ、これに、まあ、空いているところに対してもこう予測ができているんじゃないかというふうになっていました。次に、先ほどのも最初に言ったあの商品推薦みたいな感じで、まあ、これに賛成したらこれも賛成するだろうみたいなところなんですけど、自民党と憲法改正と外国人の投票権についてのトピックに対して、まあ、これが出てきたらこれも出てくるだろうみたいなものがこの一覧になってます。今回コサイン類似度を使って、出てきたら安倍内閣とか原発の再稼働が出てくるだろうっていうふうになってて、まあ、これはまあ自民党と安倍内閣ってまあ今の段階では同じような意味で、あと例えば原発の再稼働ってこう今の自民党が推進する政策だから、こうこれ自民党に賛成したらこれもその党が推進する政策にも賛成するだろうというような結果が得られていました。だからこれはなんか合理的であるんじゃないかっていうふうに筆者たちも述べていました。最後にコンクルージョンです。ツイッター上におけるユーザーのトピック間の賛否をモデル化する手法を、まあ、初めて提案しています。提案した手法の中で、ユーザーが明示していないトピック、まあ、何も言ってないところに対して賛否を 82% から 95%、 先ほどの結果の明らしいところなんですけど 82% から 95% の精度で予測ができたと。で、あとあるトピックと一緒に賛成反対される別のトピックを抽出することができていたというふうに述べています。以上で終わります。ありがとうございました。